よ。案外唐揚げそんな残らない。切り忘れないよね。おにぎり、唐揚げ、肉、ミートボール、卵、ジェノベーゼ、ほうれん草。さあ行くぞ。行きますよ。動物園行く人、楽しみにして一般道その先国道を通るルートです。実際の交通規制に従って走行してください。感じだけどね。なんだよもう。マジでありえないっしょ、こんなの。いや、傘も中で待機とかすんのかね。屋根ってあったっけか。おいしい。おいしい。
れ七分だ。三ズボンだ。海苔も巻いたんだけどね。唯一押したボタンが豚汁変更のボタンでした。めちゃくちゃいいやつ。押したものはすべて止めてくださいね。はい。